でいつも丸ごとなの？果物が好きだから。お母さんにも言ってもらえば。母さんは忙しいし、俺は向けるし、持ちつ持たれつなんだよ。分かった？酒井君と仲いいよね、中村さん。お前どうした？顔赤いぞ。リンゴみたい。深くないし。一緒のクラスじゃなくなったな。寂しいでしょ。そっちこそ。付き合ってるのかと思った。でも違うんだってね。私酒井君に聞いたの。だから酒井君、結婚するらしいわよ。婿養子に行くんだって。こうしゃれで告白とかさ、漫画の中だけだと思ってたけど、実際見られるとはね。中村、リンゴ好きなん？前もなんかお前に向いてやったことなかったっけ？未調理実習だよ、中学の時。そっか。あのね、酒井、私